今回も超遠方よりおいでいただけたこちらのランドクルーザー100、マニュアルのお車の運転席にすでに20年以上をご利用になられていたと思うレカロ STJC のカールコードリモコンケーブルの更新作業の模様でございます。無事に作業が終了したところでございます。ご遠方までお気をつけてお帰りくださいというシーンでございます。